教えてすがちゃん。はい、電気代が気になる皆さんにおすすめの使い方を紹介します。まずは風量を自動に設定しましょう。弱い風量で運転するとお部屋が快適な温度に達するまでに多くの時間がかかる上、かえって電気を無駄に消費してしまいます。次に風向きは水平にして冷気やお部屋全体に行き渡らせます。扇風機やサーキュレーターなどを併用するとさらに効率よく涼しくなりますよ。